はい、ということで、続きまして、マックさんの、装備の紹介ということになります。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずですね、はい、とってもさっきからこれがちょっと気になってるんですけども、うちらあのおじさん世代には懐かしいあれですよね。あれですよね。KG ないんですよね。そうですね。はい、RWA さん、海外のメーカーさんなんですよね。はい、そちらの電動化。はい。多分良い子の皆さん、まあ良い子の皆さんはいろいろ対象年齢があるのであれですけど、今日結構貸し切りに来てる人にこの授業分かるって話したら結構皆さん知らないんですね。まあそれもそうですよね。もうそれこそ本当に何十年ぐらい前ですか、これ30年とかそういう世界ですよね。そういう世界ですよね。すごく売れた銃だったんですね。カート式だったりとか、カートレスだったりとかのコッキングの銃で出てきて、でその後マルゼンさんとかがガスとかで出してましたっけ、 VB 式とか。ああ、なんか一時ちょっとありましたよね。なんかちょこちょこあったような気がするんですよね。まあもしかしたら一番何度もモデルアップされて銃かもしれないですね。今期は全然ないですけども。そうですね。撃ってみた感じはどうですか。まあ普通の電動ガンですよね。まあ、フロートしかないんですけど、まあ、ちょっとそれがセミオートオンリーとかちょっとできないのがちょっとあれなんですけど、まあ至って安定してる感じで、ちょっと良かったかなと思います。あ、そうですね。ちょっと、レンジで射撃する様子を撮影したいと思っています。あ、装備はあまり変わってないんですけどね。ブーツが、はい、オリジナルスワットっていうやつなんですけど、まあまあ普通というか普通のマルチカムに合うんだったら色かなみたいな。あ、なるほど。特にね、あと変わったのって、まあ、電動ハイキャパにしたのと、あ、冬ですからね。そうですね。あと、微妙にこれコンバットタイプなんですけどね、はい、あんまりパッと分からないマイナーな感じで。同じマルチカムだから。そうですね、プロッパーの上下ですね。ちょっと色が褪せてきたんで、ちょっと新調しようかなみたいな感じで。なるほど、なるほど。って感じで、なんか、以前見た方とかあんまり変わんないんじゃねーみたいな。装備はあまり変わってない感じの。そういう感じですかね。はい。はい、そんな感じで、はい、早速レンジに行って試射してみましょう。あ、はい、はい、では引き続き、はい、よろしくね。吉井さんに、はい、僕の KG9 打ってもらいます。はい、では、はい、僕の懐かしの銃というか、打ってみたいと思います。30年の時を経て一体どれだけ進歩したのか。ブルオートル打ってるっていう時点ですごいことですけど、では打ってみたいと思います。マガジンは、そうです。あ、マガジンもスチールブレスですごいしっかりしてますね。ではでは失礼して、よいしょっと。で、フロートのみなんですよね。そうですね、フルのみですね。あ、このなんかアイアンサイトがすでに懐かしい感じがして。ドットサイトとか全然載せられないですからね。これはもう男気があっていいですよ、本当に。載せてやらないよ、ドットサイトなんてみたいな。よし、じゃあ行きます。あ、みなみくんに呼ばれた。あ、先始めててもいいよ。もうちょっとかかるから先始めてて。何？先始めてて。うん、すいません。でもすごい今のどうしよう。大丈夫ですよ。まあいいや、今そのまま出しちゃってもいいや。リコイルがありますか、もしかして。あるかな。なんか結構こういう感じがするんですけど。そうですね。ちょっとあとホップ適正じゃなくて、ちょっとすごい今ちょっと鬼ホップで、そう、2号で合わせちゃって今2が入ってるんで。あ、なるほど。なんかすごい適当になっちゃって。いやでもすごい綺麗じゃないですか、弾道が。これすごいですよ。え、次世代と同じぐらいか、むしろそれよりもいいかもしれない。あ、頭。あ、もう一個マガジン。あ、はい、よいしょ。ちょっと残るんですね。これは。そうですね。はい、意外と音もね、気持ちがいいですね。意外といいですよね。低音が聞いてる音で。はい。あ、でもすごいまっすぐですね、本当に。これ今だと多分何メートルぐらいも飛んでるのかな。45メートルぐらいは飛んでる感じがします。お、すごいな。これあと昔の銃ってこうなんですよね。こういうのがないことが多いの。まあ、ベレッタとかちょっと特殊なサブマシンがあったりしますけど、これはね、手首つりそうなんですよね。長いことあ、気持ちがいい。銃を的に構えてもらってもいいですか、ね。はい、そうすると多分弾がどんな感じで飛ぶか取れるので、30m一番左の合わせてもらって。じゃあここは固定していきます。はい、まあちょっとホップが強いのであれですけど、一応弾道の参考にというか。 ありがとうございます。はい、じゃあ行きます。はい。おう、もう弾が切れてしまった。残念。もうちょっとやりたかったんですが。はい、といった感じでございます。坂井さんの KG9 でございました。ということで、ザコチンです。
さん、ザコチンさんって自分に参加したザコチンとマック酒井さんの、お互いの装備の紹介の動画でした、それぞれのチャンネルで、それぞれの、装備を紹介しておりますので、ぜひ両方ご覧になった上で、チャンネル登録などしていただけると、そして大変幸せでございます。そう言うの忘れた、ニコニコで上げるのでニコニコでね、もう少し言ったので、ニコニコの方もやってるということで、僕もそうですけども、よろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、今日の方がありがとうございました。